てしまった。変わったのはもしかして自分自身なの。飛び出したら戻れないぐらいじゃないやな。なんか頑張ったってそうつまらないだろう。描いてよ形ができるまでの way now Just pass the way you go